いくらでも時間があるな。いや本当に時間ないんだよ。さあ、新宿中央公園でございます。来ましたね。来ました。いや、ちょうど始まってちょうどなるっていうね。いいですね、この。いや、天気いいっすね。俺撮れよ。いや、違う違う。いや、マスクがちょっとちっちゃすぎるんじゃないかなっていう。違う、だから違う、このご時世だからね、はい、あのこの飛沫とかをか防止拡散しないようにちゃんとね、はいはい、やってますけど。いや、いや、いい絵ですよ。ちょっと行きましょうか。はい。新宿っぽいものね。どんな思い出だ。よくネタ合わせとかを学生の時にしてたのがこの中央公園だったりとか、隣の神社だったりとか、うんうん、あれ据えてます。なんか桃が詰まってる。さて、第1回目始まりましたけども、うん、なんか思ってたと違うんだよな。何ですか。いや、俺は東京23区でやろうとしてたし、はい、はいはいはい、まあめちゃくちゃ増えたけど、まあそれはいいんだけど、はい、なんか楽しいロケしたかったわけ。久保と一緒にさ、楽しいロケして、はい、で、あ、これネタ使えるなとかさ、はい、そういうので、はい、そこからちょっとネタをこう作っていこうと思ったの。はいはい、だけど、新宿だけど、ここもね、新宿のファミレスだけど、そうですね。これだったらどこでもよくない。なんなら家でいいですからね。家でいいんだよ。久保さんだけロケ行って。あいつだけなんか何してるかわかんないけどさ、あいつが遊んでる間に俺かけってことでしょ。そうです。簡単に言うと一応、うん、とりあえず久保さんも先出られて、うん、いろいろ資料集めます。うん、まあ資料集めっていう体だよね、はい、飯食うか。飯食いましょう。これやりましたね。わかる。なんかとんかつに溺れちゃうやつ、うん、溺れちゃう、うん、あ、うまい。いや、結構無理難題だと思いますよ。作ったことあります？2時間で。いや、まあ頑張れば作れるけど、はい、でもそれはそれなりになるよ。2時間で。なるほど、うん、あとその時間で決められて作ったことはないから。まあ単独ライブがいついつあります、それまでにこうね考えるとか、はい、うん、1日使ってもネタが出てこない時もある。新宿御苑。新宿御苑でございます。ちょっとお腹いっぱいですからね。そうね。だから歩くのはもういいや、うん、ちょっとどっかゆっくりしよう、うんうん、こらいいわ。いいね、うん、こらいいネタかけるな。まずネタになりそうな単語を出していく。なるほど、うん、使えそうなね、はい、使えるかどうかは分かんないけど、後ほどこれが当てはめられたりするから、はいはい、いつもそんな感じで作ってるんですか。そうそうそう。へー、なかなかこうがっつりネタ作ってるとこ見せるってないんじゃないですか、うん、今まで見せないからね、普通は。そういう姿を見せないでやるのが芸人っていう感じだったけど、まあまあまあ時代も違うから今も見せてった方がいいんだ。電話してみるか。今呼び出してる。あ、出た。あ、もしもし、僕です。え僕久保です。ドラえもんみたい。陽気だな、おい。どうだい、もう事務所？いや、事務所じゃないよ。いや、まだ近くのファミレスでネタ作ってるわ。まだ作ってんの？いや、まだ作ってんのって。なかなか大変だから。マジ？あ、そうね、わかる。俺らもロケすげえ大変だもん。いや、なんか、
楽しそうな声が聞こえてるけどさ、なんか今違う、今ね、今はちょっとした休憩よ、新宿御苑で。あ、休憩ね。あ、いろんなことしてたわね。いろんなことしてた。うん、本当新宿ってめちゃくちゃいい街だから。まあまあまあ、確かにね、知ってほしい。だからそういうネタ作ってほしい。いや、言うのは簡単だけど、なんかそのロケしててこういうのネタで使えるんじゃないか、うん、みたいな、そういうのあった？ロケしててこういうのがネタで使えるんじゃないか。うん。ああ、そういうのは一個も感じなかったな。いや、感じろよ、それを感じながらロケしてくれ。あ、でもね、暑かった。それはあの夏の暑い日は全国どこでも暑いんだわ。うん、うん、新宿ならではのね、特にないか。新宿ならでは、でもね、新宿御苑が広い。新宿御苑は広い。うん、めちゃくちゃ広いよ。知ってるな、知ってるんだよな、行ったことあるしな。え、行ったとこはどこ？中央公園。うん、で都庁でしょ。はいはい。スタバ。うん、とんかつ、うん、新宿御苑、うん、歌舞伎町、うん、あとゴジラ、うん、それなんか20代前半のデートコースだわ。いや、でも新宿ってそうだろ。まあまあそうだけどな、楽しそうだな。うん、結構大変よ、外だし暑いしさ。そっか、まあちょっともう切ってもいいかな。うん、そう、お互い頑張ろうな。うん、なんだろうな、腹立つな。いや、何にもなくてさ、こっち、うん、いや、ちょっとネタ作るから。今周り何にもないから暇なのよ。すごい喋ってくるけど、ネタ作るからもうちょっと切りたいのよ。はいはい、うん、はい、はい、頑張ってね。うん、はいはい、軽いな、なんか。はい、はいはい、軽いんだよな。軽いんだよな。もう実際言ったら新宿だけで単独ライブできるぐらいのネタ作れるはずなんだよね。まあ情報量的には、うん、ただそれをまあ 2,3 分のネタにするから、どこをチョイスしてどうやってやるかっていう言い訳じゃないのよ。いや、もうそれ言い訳にしか聞こえないですよ。かけるときはすぐかけるから。ちょっと頑張っているけどね、まだできない。うん、結果が全てだからね。そうだね。うん、もうちょっと休むか。そうね、うん、家宝は寝て待てって言うし、ね、曇ってきたな。あ、まだそら。今何割ぐらいですか。まあだいたい9とかそのぐらいかな。あ、そんだけいきましたか、うん、じゃあ終了です。じゃあ終了って、はい、もう時間です。普通はさ、もうできそうだったらもっとやるわけですよ。あ、2時間ぴったりです。ネタを考えるって 2時間ぴったりです。期限がないから普通は。今9割できてるんですよね。9割できてるけど終了です。普通は期限がないね。こっからまた詰めの作業なんだけど。ですよね。もうちょっと考える。ちょっともやっとした状態で今からネタ合わせ行ってもらいます。早かったな。早かったですね。あっという間だな、2時間。まあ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 、行くか。この後ネタ合わせなんで。よし、行きましょう。よし。なんであっちは時間持て余してんのよ、こっちギリギリで。30分前ぐらいに着いてるぞ。もうギリのギリだよ。2時間って言われたから2時間みっちりやったよ。いや、やって足りなかったっすもんね。ちょっと足りないから、本当はもうちょっとね、こっからの作業が普通にネタ作るときは必要なんだけど。そうですよね。どうも、ダメシです。よろしくお願いします。自己紹介しましょうか。僕の名前が高倉亮で、新宿は庭です。いや、そんな歩いてないよ。行ったところに行くってことですか。次回のロケが入ってるってことね。全部入ります。全部入ってんの。はい、口に強いから。すごいの。いや、なんか